藤枝生態の近藤です。梅雨の時期っていうのは疲れが非常に抜けにくい状態になるので、ぎっくり腰になる方が、寒い時に次いで非常に多いです。なので、しっかりですね一日の疲れを癒してほしいんですが、ゆっくりお風呂に入るっていうのがだんだん暖かくなってくるとなかなか皆さん苦手なようなので、血行を良くすることが一番ぎっくり腰の予防になるかなと思います。もしですねそれでもすっきりしないという方はぜひ藤枝生態にご相談ください。それでは失礼します。